首が、尻尾はもう。エビの尻尾はしかたやったな。皆さん食べてください。もう大きいやつからいきますから。これも食べてますよ。腹から先やるから。うん。立てて。でっかいな、しかしこのイワナは。誰やった？でかいですね。これあれ